こんにちは、加藤咲です。今回はですね、私 の、 友人の結婚式のためにですね、仕立てた、夏用の袋帯が出来上がりましたので、そちらをご紹介しようと思います。はい、こんな感じで、多頭紙の中に入っています。開けてみますね。買った袋帯はですね、オフホワイトの炉の袋帯ですね。こう出来上がったものを開くと、だいたいこうやって端切れが入ってます。これもらえるんですよね。着物でも同じですね。お、出てきた。こんな感じのです。これを仕立てました。やっぱりね、白は使いやすいですね。で、今回はですね、白なのでガード加工も、かけました。汚れがつきにくくなる、加工ですね。やっぱりそれかけないと、ね、ちょっと汚れるの白なので、心配なので、ガード加工もしてみました。裏はこんな感じで、表が、こんな感じになっている袋帯ですね。こっちが胴体に巻く方ですね。もうこんな感じになってます。やっぱ自分のためだけに仕立てたものっていうのは結構こうテンションが上がりますね。こんな感じで、白い袋帯を仕立ててみました。私はですね、ちょっと身長が高いので柄が少し大きめのものを選びました。で、やっぱりこういうなんかペールトーンのいろんな色が入っているような袋帯が結構今時で、どんな着物にも使いやすいかなと思います。ちなみに私が、今回ですね、その友人の結婚式で着ようと思っている着物は真っ赤の色無地です。真っ赤です。親戚にもらったものになるので、家紋も入ってるんですけれども、ちゃんと、自分のところの家紋を、使っていきます。なのですごく楽しみです。ということでですね、私が、最近作った、袋帯ご紹介しました。